トランポリンエクササイズ&体幹トレーニング一緒にやっていきましょう。頑張って。さあ始まりました、トランポリンエクササイズ。今日はトランポリンと体幹トレーニングを一緒にやっていきましょう。さあベーシックからいきます。40秒やって20秒やって40秒やって20秒やってを繰り返していきますのでね、まずはこのベーシックを40秒飛んでいきましょう。足を肩幅に開いて足の裏全体でトランポリンに着地して上に飛ぶイメージでやっていってください。つま先であったりね、かかとであったりに体重が乗っているとバランスを崩したり、ふくらはぎであったりね、前ももの方が疲れてきてしまいます。足の裏全体をしっかりとね、地面につけていくイメージでジャンプしていきましょう。これは全てのジャンプに共通して言えることです。意識してやってください。はい、 OK です。ではね、休憩しつつ次の動きに入っていきましょう。画面に出てますけどね、トランポリンに肘をついて足を伸ばしてプランクという一番有名な体幹トレーニング、こちらをやっていきますのでね、しっかりと体を伸ばす意識でやっていってください。それではいきますよ、スタート。さあ足を伸ばして肘をついて体を一直線にしていくイメージでやっていってください。お尻が上がったりね、下がったりせず、まっすぐまっすぐのを意識して、まるで棒になったつもりでね、人が上に乗っても下に下がらないぞぐらい意識して、ギンギンに体をまっすぐに伸ばしてください。こうすることによってお腹周りの体幹をしっかりと鍛えることができます。体幹トレーニングというのはインナーマッスルとも言われていて、とてもとてもダイエット、そして姿勢改善というものにね、大事になってきますので、しっかりと今日はやっていきましょう。はい、 OK です。はい、じゃあ今度は立ち上がって、また次はね、トランポリン飛んでいきますよ。しっかりね、呼吸を整えつつやりましょう。時間にすると10分ぐらいあるので、結構きついかもしれないです。頑張ってついてきてください。次はオープンクローズいきますからね。頑張っていきましょう。はい、スタートです。閉じて開く、閉じて開く。はい、いい感じでございます。しっかりね、上半身、腕、肩、背中、肩甲骨、ここをしっかり動かしていくイメージで大きく大きくいきましょうか。リズムはね、僕についてきてくれてもいいし、自分の好きなリズムでやっていただいても構いません。その代わりしっかりとですね、上半身、体全体も使っていくイメージでやっていってください。結構ね、きついと思います。余裕がある方はね、もっと速度上げて飛んでもいいと思いますよ。僕のスピードがね、基本的にはノーマルなぐらいだと思っておいてください。厳しくしたい人はもっと自分を追い込んで。はい、 OK です。さあ次はサイドプランクというやつをいきます。さっきはね、正面やりましたけど、今度は片腕ですね。左腕をついてますけど、どっちからでもいいです。あとでね、もう逆の方もやりますので、肩肘をついて足はね、クロスしちゃっていいです。そっちの方がバランス取りやすいのでね。さあ上げちゃってください。肘を支点に体を起こしていきます。そうすることによってついてる腕の方のお腹ちょっと触ってみてください。カッチンコッチンにね、なってるはずですね。お腹周りしっかりと引き締めていきましょう。40秒間耐えるの結構大変だと思います。もししんどい人はね、一回一回こう落ちちゃってもいいので、ちょっと限界まで耐えられるようにちょっとついてきてくださいね。しっかりと、結構きついです。30秒やるのでもなかなか初心者の方だとしんどいと思うんですけど、40秒なのでね、頑張ってついてきてくださいね。落ちて落ちて落ちて、休憩しつつ休憩しつつでもいいので、最後までついてきてくれると嬉しいです。はい、 OK です。さあ立ち上がってまたトランポリンの動きに入っていきます。さあどうですか、いい感じですかね。こうやってね、トランポリンと筋力トレーニングを混ぜ込んでいくと効果絶大ですからね。しっかりとね、頑張って最後までやっていきましょう。さあ今度はステップシングルいきます。スタート。さあこの時も上半身意識して腕を大きく大きく振っていきましょう。トランポリンの動き全てに言えることですけども、お腹にしっかり力を入れてね、お腹にしっかりグッと力を入れつつ、しっかりトランポリンを飛んでいく。そして上半身も意識して動かしていくということがとても大事になってきますのでね、しっかり足を前後に、そして腕もしっかり振って、お腹に力を入れて足の裏でしっかりと地面について蹴っていく、そんなイメージでやっていってくださいね。さああと少しでございます。
はい、OK です。いやー、素晴らしい、いい感じですね。さあ、もう半分来ちゃいました。あっという間ですね。さあ、今度は逆のサイドプランクいきましょう。さっきやったのとは逆ですね。で、足をね、こういう風にクロスするとバランス取りやすいのでね、もっとバランス取りたいよっていう方はこの足のクロスの幅広げるともっとバランス取りやすくなりますのでね、そこ調整してやってください。はい、上げます。さあ、これも体をまっすぐ、この40秒のね、こんな長いのかと思うぐらい長く感じる方もいると思いますけどもね、休憩しつつでもいいので、そしてこの動画をね、今後繰り返していくことによって、必ず40秒やれるようになります。この40秒がやれるようになったということは、今よりもあなたは体幹がついてきた、鍛えられてきたということですのでね、この動画を繰り返しやることによって、ご自分の成長というものが目に見えて分かって、モチベーションが上がっていくと思うので、ぜひぜひ繰り返してやってみてください。はい、 OK でございます。さあ、立ち上がりましょう。さあ、気づいたらもう半分経過してますからね。いや、いい感じですよ。ここまでやってるあなたはね、もう本当に自分を褒めちぎってください。素晴らしいです。これはお世辞でも何でもないですよ。本当に素晴らしいと僕は思ってますからね。頑張ってこの勢いで最後までいきましょう。さあ、サイドシングルいきます。なるべく足を揃えてね、左右に1回ずつ飛んでいきましょう。バランスをね、しっかり取るために、これもお腹に力を入れて、自然とね、これもと実は体幹を使っておりますのでね、バランスをしっかり取って崩れないように、左右にしっかり一個一個飛んでいきましょう。お腹周り力を入れて、さあ、これで腕も振ってね、腕も行くことによってね、これバランスを取ってるんですね。しっかりとバランスを取りながら、トランポリンから落ちて怪我をするなんてことが一番あってはいけないことですからね、そこも注意しつつ、足の裏でしっかり着地して、しっかり飛んでいきましょう。はい、 OK です。さあ、今度は膝を地面について、この締めるクッショントランポリンの横を持ちましょう。横を持って膝をついた状態から胸をトランポリンに近づけて上げていくという、いわゆる腕立て伏せみたいな動きをやっていきます。下ろすときに肘をしっかり外に広げていくようにして上げていってください。これはね、胸のトレーニング、そして二の腕のトレーニングになりますからね。しっかり胸をトランポリンの方に近づけて、ギリギリつかないところから上げていくというイメージでやっていってください。で、肘はね、下ろしたときはさっきも言いました、横に広げていきましょう。そうすることによって、胸の筋肉、胸筋が広がっていてね、収縮するので、しっかりと鍛えることができます。で、これもね、結構きついと思うので、自分のペースでついてきてくれれば全然 OK でございます。無理に僕のペースに合わせる必要はないですからね。しっかり胸の筋肉が伸びてるなと意識しながらやってください。はい、 OK でございます。さあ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 、あと少し、気づいたらあと少し、いい感じですよ。素晴らしいです。さあ、頑張っていきましょうかね。さあ、次はトランポリンの動きで、今度はツイストいきますからね。しっかりと上半身下半身ひねってお腹をシェイプアップしていきましょう。スタート。おー、そうですそうですそうです。しっかりひねっていってね、これもなるべく足を揃えて、膝と上半身の動きが逆を向くようにお腹をひねってひねっていきましょう。さあ、だいぶきつくなってきてると思いますけども、気づけばあと少しなのでね、頑張ってついてきてください。いい感じでございますよ。いいですねいいですね。お腹のシェイプアップ、体全身のシェイプアップ、今日よりも明日の自分がもっとね、綺麗に健康的になるように、そしてこれを繰り返して、自分大好きな自信に満ち溢れる人生を歩んでほしいでございます。はい、 OK です。さあ、そしたら今度は座ってもらって、腕をね、上に伸ばした状態から肘を背中の方にクッと引いてきて、肩甲骨をくっつけるイメージでやっていきましょう。これは無論背中のトレーニングになります。肘を背中の方にぐーっと引いてきて、肩甲骨を寄せていくイメージでいきましょう。しっかりね、胸を張っていきたいと思います。さあ、こうすることによってね、血流が良くなって背中のシェイプアップにつながっていきますのでね、しっかり腕を伸ばして肘をぐーっと後ろに下げていく、そして胸を張っていく、これを意識してやっていってください。これね、終わった後背中スカッとするんですよ。血流がね、良くなってきてるのを、ね、めちゃめちゃ感じれると思うので、頑張っていってくださいね。
さあもうあと少しですよ。頑張って頑張って。はい、 OK です。素晴らしいトレーニングでした。これね、ぜひ繰り返して自分の成長を見ていってください。最後までついてきてくれてありがとうございました。またお会いしましょう。音楽に合わせ飛びやすい最高のトランポリンクッションできました。国産で品質よし。一生使い続けていただけるようにパーツ販売もしていきます。音楽に合わせ飛びやすい、そしてダイエット効果の高いトランポリンダイエット、ぜひ一緒に僕の作ったシベルを使って頑張っていきましょう。公式 LINE にご登録いただけるとお得なクーポン配布しております。ぜひぜひ登録してこれからも一緒に頑張っていきましょう。トランポリンクッション、シベル、そしてホレオ、今後もよろしくお願いいたします。頑張ってくれてありがとう。またお会いしましょう。バイ。